おはようございます。おはようございます。さあ、ということで今回僕ら熊本県熊本市にやってきております。はい、佐賀じゃございません、今日は、うん、というのも今回ですね、熊本の駅前フェスタという、はい、このお祭りがあってて、そこになんとですね、僕らが作ったイカスミラー油を置いてもらえることになってね、販売ブースがね、そういうことなんですよ。はいはい、でまだ販売してないんですけど、そのテスト販売をさせていただけるということで、はい、熊本にやってきましてね、はい、ちょっとブースがあるらしいんで、いやちょっと楽しみな反面、はい、不安もあるけど、あ、ありました、ここでチーキーズストア、チーキーズストアというブース、はい、ここに、あの吉本のねカレー、美味しいカレーが、はい、ここに吉本のこうグッズですね、グッズというかグルメで、ここです、見てください、ありました、お、いいね、イカスミ黒ラー油出ましたね、イカスミ黒ラー油が。これ見るととうとうなんか販売の時期が来たかってなるな。そうね、今日初めてだから、で実際僕らこの中に入って、はい、お客様にこういらっしゃいませどうぞっていう、いかがでしょうかっていうね、で隣にはこの熊本の安井正治さんの熊焼酎が置いてあるという、はいはいはい、いいね、ちょっと見たんですけどね、ポップとかの差がすごいですね、こうやって全体見ると真ん中がすごい地味ですちょっと発想、目の前にね、正面から見てください、正面から消されてるやん、ちょっと良くないよこれ。いやでも気合いやから、俺らもちょっとガンガンもうこうテント前に出て、うんうん、しっかり売ろう。おはようございます。おはようございます。もうお隣で今回ご一緒させていただきます。よろしくお願いします。あ、なんか運動？はい。あ、僕らイカスミ黒ラー油を今回。はい。うま。はい。うわ、美味しそう。ありがとうございます。いや、もうまさじさんの熊焼酎もめちゃくちゃいいっすね。てか、なんか、はい。しょうがない。ちょっと、ちょっと、ちょっと待ってくださいね。なんか、めちゃくちゃ力入れてくれてあるからさ。はい。それは正直感じ取ってます、こっちも。やっぱもう自分たちで手作りってなると こうなってしまうんだなって、やっぱ経験もないし、はい、佐賀から来る途中にね、はい、いろいろ落としたんから、やっちゃいますね本当もっとあったんですよ本当あったいっぱいあったんですけれどもね、ただ焼酎とラー油めっちゃ合うはずなんで、確かに、なるほど、そうです、はい、あ、そうかそうかそうか、だからね、焼酎買ってくれた人にラー油勧めてみたいな、そうですね、逆にラー油買っていただいた方にはこう焼酎と合いますよっていう、あ、いいね、いいですか、そういう感じでやっても、いや、ちょっと断らせて、なんでなのよ、なんで1個そっち置いていいですか、そう、どう、いやー、やめろやめろ、お前、顔前入り込むな、なんでだよ、ジャクチャやんけ、同じ屋根の下じゃないですか屋根の下やな、お願いしますよ、よろしく、いやいや、ぜひぜひ一緒にね、そうやっていこうっていう、はい、じゃあお願いします、お願いします、この後もすぐ始まりますんで、はい、初めて買っていただいた、やったー、ありがとうございます、やったー、記念すべきお一人で、はい、どうぞ、やったー、万歳、万歳、やったー、ありがとうございます、本当に嬉しい、ありがとうございます、こんな嬉しいかね、第1号ですね、売れた、めっちゃ嬉しいな、わやっぱ売れるって嬉しいな、マジで嬉しいわ、オッケー、この感じでオッケー、みんなで力を合わせてやっていこう、じゃあ今日爆走崎さんご一緒なので、はい、初めまして、初めまして、お願いします、お願いします、噂の宇宙タコ出ましたね、ありがとうございます、宇宙タコ今日が、はい、あの初めての販売ですよ、初めての、あ、初めてだ、一緒だ、一緒、一緒ですね、タイミング、はい、じゃあちょっと今日も残すところあと、はい、ちょっとですけど、ちょっと頑張りましょう、よろしくお願いします、お願いします、その後もですね、ブースでイカスミ黒ラー油を販売させていただきました。今回ですね、本当にたくさんのお客様にご購入いただきまして、いや本当に熊本の皆さん、今回はありがとうございました。ということで、売れ行き好評なままですね、テスト販売が終わりました。続いてのテスト販売の場所はこちら。おはようございます。さあ、ということで唐津お魚祭りにやってまいりました。はい、唐津お魚祭りはですね、新鮮な地元産のお魚の販売や特製ちゃんこなどの振る舞いがあるお祭りなんですが、なんとこちらに僕らのブースを置かせていただきました。ありがとうございます。今回は佐賀の唐津、はい、もうドホーム、確かにここよ、
こはちょっといっぱい売りたいね。テスト販売はここよ。はいはいはい。ということで唐津お魚祭りでのテスト販売の開始です。最初はですね、なかなか足を止めていただけなかったんですけども、声かけをしてるとですね、徐々に買っていただける方がね現れまして、本当にねありがたい限りでございます。地元の方はねもちろんなんですけども、県外の方なども来られてね、実際に試食などもされて美味しいという評価を得ております。本当に今回たくさんの方にご購入いただきまして、この唐津お魚祭りではなんとですね100個ほどのですねイカスミクロライを販売することができました。今回ご購入していただいた皆さん本当にありがとうございました。ということで唐津お魚祭りのテスト販売が終了ということになります。続いては川太郎中洲本店でとうとうイカスミクロライの発売記念記者会見になります。はい、ということでとうとう本日ですね、はい、記者会見の日を迎えることができました。来ましたね。いろんなね記者さんとか、はい、テレビ局の方が来てくれてますので、そういっぱいですよ。あの2年かけてやっとここまで来たんで、うん、で今日スペシャルゲストも来ていただいてるんで、はい、じゃあすいません、スペシャルゲストのちょっと一服だけで、じゅんさんありがとうございます。今日は会見直前です。会見直前です。緊張感台無しじゃないですか。なんで今一服行くんですか。すっごい換気扇が回ってる喫煙所から。いや、いい、寒くなるぐらいの。いいんですよ。いやいや、寒くて喫煙所の機能言わなくていいんですよ、潤さん。けどよく2年頑張りました。ありがとうございます、本当に皆さんのおかげで。本当にもやっと、はい、川太郎さんのご協力もあって、いや本当です、本当ね。そしてまさか、いや本当強力な潤さんが来てくれるとは。いやいや、もう本当に嬉しい。いや、もうこっちも嬉しいですよ。呼んでいただいてね。ああ、おかげで昨日お花見ができました。また大官誘ってお花見行ったでしょ。昨日花見後にみんなで相撲を取ったから体が痛いんですよ。まだそんなことやってるんですか。大人になって、ずっと青春時代やってる。ちょっとこの後あの記者会見なんで、結構なんか、はい、いろんな局の方とか、はい、新聞社の人が来てくれてるみたいで。いや、そうなんですよ。なんか気軽な記者会見ですよって言われてて、はい、まあ一応ジャケット持っていくわって言いながら来たんですけど、はい、よかったよ。よかったっすよ。よかったよ。昨日の花見の延長で来られたら、いや、とんでもないことでしたよ。危ない危ない。どうですか、はい、2年頑張って、いや、そうですよ、ここまで来て。いや、でもめちゃくちゃ、あ、じゃあお前に聞いてない。僕に聞いてないんだ。野中に聞いてない。でもやっと2年かけて育てた子供が今日を機に巣立っていく感じなんで。もうそうですよ。今日が発売日でもありますから、うん、この日が会見の日でもあって発売日でありますんで、いろいろ家でこう試行錯誤してね、作ったりしてたし、はい、あ、潤さん、始まる、潤さん、ちょっと喋りすぎです、潤さん。いや、そう。まだ昨日のエピソードあるの。お花見のエピソード終わってからゆっくり行きます。カメラ止まってるから。いや、なんで、もういいですよ、行くんで。ここ通して言わなくていいでしょ。潤さん、よろしくお願いします。後ほど、お願いします。お願いします。お願いします。この度、川太郎と吉本さんで縁がありまして、メタルラックさんとともにですね、このイカスミクロラー油を制作する運びとなりました。佐賀県の、まあ、これからの盛り上がりの一助になればと思っておりますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。簡単に自己紹介を、僕は個人で野中と言いまして、僕はあの美意識高しています。ビューティー今シャッターチャンスです。もうちょっと長くなってください。ビューティーの、はい、はい、今お願いします、はい。パンクブーブー黒瀬潤さんです。お願いします。よろしくお願いします。どうもパンクブーブー黒瀬潤です。お願いします。ビューティー。ジューさん、僕の後輩のギャグ。あ、そうだ、ごめんなさい。本当試行錯誤しながら、ね、もう皆さん頑張っていただいたということで、本当に素晴らしい、商品になっておりますので、皆さんもぜひとも、はい、一度食べていただければありがたいなと思っております。よろしくお願いします。はい、回りました。すごいですね。なんとか、僕の回しにより回してないです。緊張しすぎやろ。試食の試食のご飯にラー油かけるさじでご飯を試食。幼児。でもとにかく、あの今日から
あの世に出るから、いやこれでも一気に広まって、うん、マジでもう、はい、即日完売ぐらいで、そうね、レベルで気合い入れて頑張りましょう。はい、はい、ありがとうございました。あら、言いましたね、これマジで皆さん、待って来ましたか、ちょっと超一押し、自ら言いましたよ、めちゃくちゃいいですよ今これは。聞きましたよ、もう